どうも皆さんこんにちは。いつまでもダラダラとゲームしてたい中の人エルザです。本日実装されたジェードについて使用感をもとに解説をしていきたいと思います。まあ実装初日ということでね、今から開発されるかと思いますが、1日使ってみての感想というところになります。また使用感の確認方法としては、虚構叙情をはじめ忘却の庭や松見の幻影などをプレイしてきました。使ってみると思ったよりも依存度の高いキャラクターだなという分、力が発揮できれば強いという面白いキャラでしたので、その点を紹介できればと思います。今回の内容としては、いつも通り数値よりもメインとサバーカの使用感をもとにまとめていきます。参考程度にしてもらえると嬉しいです。それでは本編の前にですが、このチャンネルでは好きなゲームの解説やいろんなゲームのライブ配信をしていきます。今後も解説をアップしていきますので、応援してくれる方はチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。それでは早速やっていきましょう。それでは今回の動画について話していきたいと思います。今回の内容としては、バージョン 2.3 実装日でのジェード評価というとこです。大きく2つに分けて話していきたいと思います。1つ目はビルドガイドですね。ジェードの戦闘の仕様から、戦闘の強み弱み、凸の強みと弱み、異物の候補とステータス、砲炎水の候補についてです。2つ目はチームとのその他についてですね。虚構叙事の使用感、相性がいいキャラ、パーティー紹介、ジェードの総評という流れで話していきたいと思います。また注意としてですが、数値よりもメインとサバーカの使用感をもとにまとめています。他のキャラの凸状況は気にしないものとしています。エンドコンテンツの評価については、育成により違いがあるというところになります。それではジェードの使用についてまとめていきたいと思います。まずジェードの基本的な使用からです。敵に攻撃を当てるとチャージが溜まり、追加攻撃で味方を援護するスタイルとなります。これに関しては、攻撃を当てるととなってますが、敵に当てた数でチャージする量が変わります。次に味方にスキルで再建回収者の状態を付与すると、速度アップが付与できるっていうのがあります。これはジェード自身にはつけれないっていうところがありますね。最後に自身で回心ダメのバフを盛ることができ、最大 120% も稼げることができます。結構バフ能力が高いっていうのがありますね。こうやって見ると基本的な仕様としてはかなり扱いやすそうな感じに見えます。ではジェードの扱いにくい点についても話していきたいと思います。まず追加攻撃持ちがいないとジェードの攻撃回数が下がり、ダメージが稼げないっていうのがあります。これに関してはジェードが敵の数に依存するところがあるため、攻撃回数とか追加攻撃持ちがいないとちょっと扱いにくいなっていうのがあるためです。また敵の数が少ないとチャージ獲得の機会が減るため、追加攻撃回数が減ってしまうってところがありますね。ジェードに関しては敵1体を1チャージというふうにカウントしていきますので、攻撃を当てれる敵の数が多いほどチャージを貯めやすくなります。なので少ない場合は扱いにくいっていうところがありますね。最後に虚構叙事やウェーブ戦以外ではちょっと扱いづらいというところです。これは先ほど言った1対1チャージっていうのが関係するからですね。その他も話していきたいと思います。まず味方にスキルを付与している最中はスキルの使用が不可となります。これはジェード特有の性能ですね。味方にスキルで再建回収者を付与しているときは通常攻撃のみとなります。ですが通常攻撃が拡散攻撃となっていますので、結構特殊な攻撃方法となってます。ただし作陣値はそこまで高くないっていうのも特徴ですね。またスキル発動後に関してはスキルを再度使うということがターン消費しない限りはできませんので、通常攻撃が多めとなります。そのため意外とアタッカーなんですが SP 管理がしやすいという一面もあります。続いてジェードの強みと弱みについてです。まずはジェードの強みからです。敵の数が多いほど扱いやすくなっています。ジェードの攻撃は通常攻撃は拡散攻撃ではあるが、追加攻撃や必殺技に関しては敵全体となっています。敵の数が多いほど戦いやすくなっているという性能なんですよね。しかもチャージストックも敵1人に対して発動するようになってますので、相性が良くなる嬉しいポイントと言えます。このチャージ方法がとてもありがたい仕様なんですよね。続いて自己バフでダメージが出しやすいという点です。再建回収者状態の味方が敵を攻撃をすると1体につきテンプで四畜差を1つ獲得することが可能です。これは50層まで獲得が可能です。しかもこの50層獲得した時っていうところなんですが、会心ダメに関しては最高で 120%、 攻撃力はプラス 25% もされます。この数値を見るとかなりの火力アップになってますよね。なので長引けば長引くほど後半に対して火力が高くなるっていう性能になってます。3つ目は SP 効率がそれなりに高いという点です。
ジェイドの行動パターンは追加攻撃に依存しているため、スキルで味方に特殊バフを付与してから通常攻撃になることが多くなります。そのためアタッカーながら SP が思ったよりも溜まりやすく扱いやすいっていうのがありますね。しかも速度も遅めにしていることが多いので、そんなに攻撃する回数は少ないですが、意外と節約がしやすいっていうのがあります。強みのまとめとしては、敵の数が多ければ多いほど、アタッカーの攻撃回数が多ければ多いほど、ジェイドの性能がアップしやすく、追加攻撃の回数も多くなります。知恵のキャラらしく敵全体一掃しやすいのが性能としては魅力的な部分となりますね。続いてジェイドの弱みについて話していきたいと思います。一つ目は他のアタッカー依存度が高いという点です。ジェイドのスキルにある速度バフは味方にしか付与できないため、性能をフル活用する場合は味方のアタッカーの行動回数に依存してしまうっていうのがあります。そのため連続行動がしやすいヘルタなどと非常に相性がいいです。ヘルタ以外だとちょっと攻撃回数減ったなっていうのがありますね。続いて2つ目、敵の数に依存しているっていうところです。ジェイドのテンプである四足草は強力なバフではあるんですが、敵一体に対して層を貯めることができるため、敵の数が少ない場合、戦闘においては効果を発揮する前に戦闘が終わるってことがあります。この性能に関しては本当長期戦向きな性能っていうところがありますね。続いて3つ目は耐久値が低めなので補助は必須というところです。ジェイドは育成するときに攻撃力が重要となるため、防御力や HP が低くなりやすくなっています。そのため高難易度で使用するとなると、敵の攻撃力も高くなっていくため、耐久枠をしっかり入れるか防御力の育成をしないとジェイドが力尽きてしまいます。なので育成面においてはちょっと厳しいところがあるなっていうのを思いましたね。それでは闇の全体的な話です。敵の数が多いほど効果を発揮する能力っていうのが強みだったため、短期決戦や敵の数が少ないと効果を発揮することができなくなります。チャージストックでいうと敵1体に対して1なので、大型のボス1体とか残った場合、どんなに頑張ってもストックは1しか貯めることができません。まあ自身が攻撃すればストックは大きく変わります。また味方の依存度も非常に高いです。全体攻撃ができるキャラと相性が良くなってます。そういった点を考えていくと、何か特性が強いため扱うシーンが限られるのがちょっともったいない感じがするなっていうのが弱みの全体的な話となります。それではジェイドの一つの強みについても話していきたいと思います。まず1つ目、ジェイドの追加攻撃の歪めアップと、再建回収者の状態の味方キャラが攻撃した時に敵1体だった場合チャージが2溜まるっていう風になってます。チャージ効率が上がって敵の数依存が下がるっていうとこです。続いて2つです。七草が15層以上の時、ジェイドの回心率がプラス 18% となります。ジェイドに関しては結構回心率が大事になりますので、いびつ厳選緩和になる部分となります。3に関してはスキルとテンプのレベルですね。4突に関しては必殺技を発動するときにジェイドが与えるダメージが敵の防御力を 12% 無視するというものになります。必殺技と追加攻撃のダメージの底上げになるので、これはこれでかなり強いかなと思いますね。5突目に関しては必殺技と通常攻撃のレベルですね。3突に関してはフィールド上に再建回収者がいる状態の時に、ジェイドの量子属性耐性貫通がプラス 20% されるというものになります。しかもこれいいのは、ジェイドも同時に再建回収者状態を獲得するっていうのがいいんですよね。自身の攻撃でも、味方の攻撃でも再建回収の効果が得やすくなるっていうのがいいとこです。これに関しては、量子弱点に対してより火力を出しやすくなるっていうものになります。で、突に関してなんですけど、まあ見てしまった時に思ったのが、一突してしまえば弱みになっていた敵の数に依存する部分がちょっと緩和されるなっていうところになります。なので、突をするなら一突が一番いいですね。で、それ以外に関しては、ジェイドの虚構除去特化の性能を考えると、ちょっと後回しにしてもいいのかなと思います。より火力を出すってなった場合は、6突した時の効果が一番いいので、まあ、どうせ突をするなら貫突までするとか、なんか極端にするといいのかなと思います。個人的には別に突をしなくても、それなりに火力は出たなと思いますね。続いて、異物の候補についてです。異物については、対抗か天才の選ぶといいかと思います。異物の選び方としては、どこでも活用できて安定した追加ダメージを求めるなら、対抗が相性がいいかなと思います。ですが、これに関しては追加攻撃を多くできるからっていうところなんですよね。
で、ジェイドの場合なんですけど、まあ、実際に使ってみてどういったシーンで使ってるかなっていう考えた時に、量子弱点持ちの敵の時にしか僕使わなかったんですよね。特に今の状況ってエンドコンテンツで見てみると量子弱点っていうのがほとんどないので、虚構叙事でしか使えません。そのため虚構叙事で天才を使ってやってみたんですけど、戦闘においては全然ダメージとかそういったもの問題はなかったので、今のところは天才でも十分なのかなと思います。ジェイドに関しては量子属性ですからね、その方がいいような気もします。続いてオーナメントについてです。オーナメントに関しては王朝ですね。味方の追加攻撃に依存して追加攻撃4ダメと会心ダメージをアップできるので相性が良くなってます。基本的にはこれでもいいかなっていう感じでした。ただし虚構叙事特化にするのであれば、ツガンニアで会心率ダメアップのバフを狙うのもありかなと思います。このあたりは使い道次第というところですね。それではメインステータスについてです。メインステータスに関しては、銅は会心率、靴は攻撃、弾は量子ダメ、名は攻撃力でいいと思います。会心率が十分に稼げるのであれば、胴体は会心ダメでもいいかなというところですね。続いてサブステータスに関してです。会心率、会心ダメ、攻撃力、速度となります。速度に関しては後回しでもいいので、とりあえずダメージが出しやすくなる会心率、会心ダメを持っていくといいかと思います。それではエンドコンテンツのために必要なステータスですね。実際に自分が使ってみてクリアできたステータスを参考にしています。 HP に関しては2800以上ですね。で、耐久のことを考えると防御力は1000以上あるといいかなというところでした。攻撃力に関しては2800以上、会心率は 70% 以上、会心ダメは 120% 以上がいいかと思います。まあ、会心ダメに関してはある程度バフで稼げるため、会心率を確保しながら耐久面を上げるように意識していくといいかと思います。続いて抗炎水の候補についてです。おすすめの抗炎水としては持ち抗炎水ですね。サレド希望の銘は無価となります。まあ、ジェイドの不足しがちな会心率を上げやすくするため、高ダメージが出る確率がアップするというところです。また通常攻撃をした後、必殺技と通常攻撃の防御無視が付与されるので、火力も出しやすくなるというのがいいところですね。続いて2つ目は銀河鉄道の夜です。まあ、敵の数に依存して攻撃力がアップし、弱点撃破すると4ダメもアップするので火力を伸ばしやすいというのがあります。まあ、敵の数に依存するジェイドと相性がいいというところですね。まあ、量子属性弱点の敵なら殲滅もしやすくなるので意外と扱いやすいっていうのがあります。続いては星4の天才たちの休息です。これはできれば貫突しとくといいですね。まあ、装備するだけで攻撃力を簡単にアップできますし、敵を倒せば会心ダメージがアップするため、多くの敵を攻撃するジェイドと相性が良くなっています。まあ、星4で突をすればさらに精度が伸ばせるところも嬉しいということで、まあ、突がしてなかった場合は次ですね、かけがえのないものを採用するといいかと思います。まあ、装備するだけで攻撃力がアップして、さらに攻撃が命中するとバフを獲得できるため、ジェイドと相性が良くなっています。まあ、特に敵が3体以上の時に使うことが多いので、そういった場合なら速度バフを受けるので少しだけ SP 管理などに貢献しやすくなるかなというところです。ただ味方にかけた再建のバフに関しては途切れやすくなりますので、そういった管理は必要になると思います。続いては虚構叙事での使用感についてです。これに関しては大きく3つのポイントがあります。まず虚構叙事を使ってみての感想ですが、ヘルタと圧倒的に相性が良すぎたっていうのがあります。まあ、ジェイドの効果力とヘルタの必殺技、これが追加攻撃の回転率が非常に相性が良く、お互いに追加攻撃を促すことができるんですよね。そのため非常に強かったです。もうどんどん2人で攻撃するっていう展開になりましたね。2つ目は弱点属性依存が高かったというところです。これにはジェイドでも言えるところですが、アタッカーの攻撃回数に依存するというところがあるため、ヒメコやヘルタとの相性が良くなっています。なんですが、この二人は炎と氷となるため、戦闘をするではちょっと幅が狭くなりがちなんですよね。まあ、最近ちょっとね、対策でこの弱点が見えないということもありますので、まあ、炎と氷、あとは量子がいれば、まあ、使ってもいいのかなという感じはしました。三つ目は範囲攻撃と相性がいいというところです。ジェイドのテンプやチャージを生かそうとした時なんですけど、敵の数でカウントされるため広範囲持ちの味方と相性が良くなっています。単体追加攻撃持ちだとちょっと物足りないっていうのがありましたね。なので意外とスターピースカンパニーのメンバーだと扱いづらかったっていうのがありました。虚構叙事に関して全体的な話ですが、
ジェイドを導入しただけでスコアが1万とか伸びてたので、クリアが容易になるくらい相性が良かったですね。まあ、今回特に接待が来てるのもあるので、まあ使いやすかったなと思います。ですが虚構女児ならっていう感じなので、他のエンドコンテンツだとまだまだちょっとわからないなっていうのがありますね。まあ、今後アップデートが来ると思うんで、それで評価はしたいとは思いますが、今のところは本当虚構女児でしか使いづらいなっていうのがありました。まあ、その分かなり力を発揮しやすいなと思います。続いて相性がいいキャラについてです。1から5まで数値がありますが、これは順位付けではないです。では行きましょう。まず1人目はヘルタですね。まあ、範囲攻撃、追加攻撃ともに相性良しというキャラです。まあ、特に虚構女児においては攻撃の噛み合いが非常によく、2人でずっと攻撃なんてこともできるくらい相性が良かったですね。続いてジンですね。再建回収でジンのチャージも早まるのがいい点です。ジェイドのスキルによって HP 減少が発生するので、ジンのチャージが溜まるようになっています。敵の攻撃や調和で行動順をうまくコントロールすれば、より暴れやすくなるっていうところですね。続いて3人目はアルゼンティです。必殺技とスキルの回転率と相性がいいというところです。必殺技の回転率に加え、スキルの全体攻撃とジェイドの再建回収が相性良くなっています。敵の数が多ければまとめて回収が可能なので嬉しいところっていうところですね。続いて4人目は姫子です。弱点さえつければ相性はいいというところです。まあ、姫子に関しては弱点撃破ができれば全体通過攻撃が発動するので、相手次第ではあるが相性がいいというところがあります。炎と漁師が相手ならこの2人で十分こなせるのが嬉しいところというところですね。続いて5人目はグアンです。ダブルアタッカー編成と相性がいいのが噛み合ったというところですね。ルアンの性能はバフと弱点撃破効率に加え、 SP の管理のしやすさっていうのもあります。なのでダブルアタッカー編成と非常に相性が良くなってるんですよね。なので編成の枠に余裕があるなら入れておくぐらいで採用してもいいかと思います。最後に番外編というとこですが、これに関してはアタッカーではなくサポーターの相性の話になります。ロビンとグローニャの2人になるんですが、行動順アップでより攻撃的にチームを作ることができます。ロビンとブローニャもジェイド編成とは相性が良くなっていますね。特にジンの場合はブローニャで即行動でチャージを貯めるのが最適となっています。ロビンの場合はジェイドとアタッカーの両方を強化するため全体火力を上げやすいっていうのがありますね。意外とこの2人は扱いやすくて良かったです。それでは相性がいいキャラの全体的な話ですが、ジェイドとの相性がいいキャラは基本攻撃範囲を重視して選ぶといいかと思います。ジェイドのチャージは敵の数依存となってますので、その点をしっかり抑えて編成を選ぶようにしてみましょう。一度ジェイド、アベンチュリン、トパーズ、レイシオっていう編成を試したんですけど、思ったよりジェイドの追加攻撃が発動しなかったので、なんか噛み合いが悪かったなっていう印象がありました。それではジェイドのパーティーについての紹介です。4つほど紹介したいと思います。まあ、相性最適な編成としてはジェイド、ヘルタ、ロビン、アベンチュリーになるかと思います。個人的にこれを使ってて一番扱いやすかったですね。続いてジンとジェイドの編成です。ジン、ジェイド、ブローニャ、フォフォとなります。フォフォの枠に関しては羅刹だったりとかでも十分です。続いて物理弱点編成です。ジェイド、アルジェンティ、ルアン、フォフォとなります。最後にゴリ押し編成ですね。ジェイド、ヒメコ、ヘルタ、フォフォとなります。パッと見た時に編成に関しては偏りがあるのが分かってもらえたかなと思います。で、編成に関して言えば全体攻撃持ちを中心に敵の弱点属性などに合わせて編成を組んでいくっていうのがあります。なので偏りがちなんですよね。ですがゴリ押しの編成についてはこちらの攻撃回数さえ確保できればある程度火力を出せるので使っていて気持ちが良かったですね。これに関しては本当高難度とかでも扱いやすいなと思いました。またアルジェンティの編成に関してなんですが、アルジェンティの必殺技の回転率次第なので連戦や敵の数に依存しがちっていうのがあります。ちょっとね、味方のアタッカーの状況によってジェイドの攻撃頻度が変わるっていう感じでした。それではジェイドの総評について話していきたいと思います。実装日のジェイド評価です。まずガチャについてです。ガチャに関しては虚構女児をどうしてもクリアしたいならありっていう性能でした。今回の虚構女児が結構難易度が高めとなっていますよね。弱点属性的にもジェイドかアルジェンティの接待となっています。ですがジェイドを一通り使用して感じたのはコンテンツ依存度がとても高く使用シーンが限られるっていうのがありました。今のところ個人的には虚構女児でしかあまり使えないなっていう感覚です。そのため
虚構叙事をどうしてもクリアしたいっていう人がいるなら引くのもありかなと思います。個人的にはそこまでおすすめはしないですね。虚構叙事のためだけっていうのがあるとちょっと難しいかなと思います。続いてキャラの特性についての振り返りです。味方やコンテンツ依存が高いキャラだったなというところです。ジェイドに関しては性能が敵の数に依存するところがあります。なので単体特化なキャラと組み合わせるとお互いに性能を活かしきれないということがあります。編成の都合上で味方やコンテンツが偏りがちっていうのがありますね。なのでレイショーやトパーズを活かそうと思った場合はちょっとジェイドは合わないなっていうのがあります。それでは最後懸念点です。単体追加攻撃もちょっと微妙っていうところですね。これは先ほどから話してる点になりますが、今回使用してて感じたのはトパーズやレイショーといった単体特化の順守と相性が悪かったなという点です。これちょっともったいないなという感覚でしたね。なのでどうしても敵の数に依存するジェイドに対して単体に特化した2人なので思ったよりも組み合わせが難しかったなというのが悩みどころでしたね。どうしてもジェイドの追加攻撃の回数が減るんですよね。なので今後の追加攻撃持ちと相性が悪くなる可能性も十分ありえますので、このあたりはちょっと注意が必要かなと思います。知恵のキャラで追加攻撃持ちがねどんどん増えてくれれば嬉しいかなというところなんですが、今後どういったキャラが増えるかもちょっとわからないところがありますので、ジェイドに関してはなかなか扱いの難しいキャラになったなと思ってます。ということでご視聴ありがとうございました。今回の動画楽しかった、役に立ったという方がいましたら、よければチャンネル登録高評価をよろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。